日本酒 TV です。こんにちは、フルボーです。秋になるとよく目にする日本酒の冷やおろし、これって一体何っていう方結構いると思います。本日はこの日本酒の冷やおろしについてお話ししていきたいと思います。冷やおろしは春先に出来上がった日本酒を一回火入れをして、ひと夏寝かせて熟成をさせた後、出荷前の火入れはせずに秋口に出荷される日本酒のことを言います。火入れの回数、タイミング的には生詰め酒と同じなんですけれども、ひと夏熟成させてから出荷するという貯蔵期間が冷やおろしの特徴になります。また冷やおろしの別名は秋上がりと呼ばれ、ひと夏寝かせることで出来たての日本酒特有の荒々しさが取れ、旨味が増して滑らかな味わいになります。いろんな秋の味覚と合う味だと言われています。店頭に並ぶのはだいたい9月以降の秋を感じられるようになった頃からですね。ぜひ皆さんも秋の味覚と冷やおろしを飲んでみてはいかがでしょうか。本日の動画は以上となります。本日の動画がためになったという方はぜひチャンネル登録の方をお願いいたします。ありがとうございました。